触んなよ、泥だらけになっちゃうから。あ4WD だから。ちょっとよーいドン来い。走ってきて。じゃあ行け。出発。どこ行くの？こっちだ、お山。俺行こう。登れ。ほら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 、捕まれ。よしよし、あっちあっち行って、向こう向こう。ほら下見て、足元見ろ。お前らチーター、どこにいる？あんま上ばっか見ると倒れちゃうよ。クマさん。いけるかよ、こうやって。こっちこっちこっち曲がっていくんだよ。そっちじゃない。ほらこっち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 。うん、テープは入っていってって。すげえじゃん。すげえ。早く登ってほら。すげえ。行っちゃうよ。風の道か。こっちじゃない。そっちは違う。こっちこっちこっち。ていうかガチの道。まさかのガチの道か。なんだよまさか。こっちだ。なんだ。早く来い。こっちがこっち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 だよこっち。昼間になった。雨じゃない、水が垂れてんだよほら。なんで？暗いから入れないよ。おい、クマさん。出ておいで。もう一回言ってみ。クマさん、出ておいで。出てきたらどうすんだよ。クマさん、おっぱい出ておいで。じゃクマさん、おっぱい出ておいで。はい行こう。滝の音がするよ。早く行って早く行って。うわ、すげえ。好きだよ。お、水流れてる。橋発見。あ、鳥も鳴いてますけど。ちょっと待って。いいよ行って。早く登ってよ。
お、何やってんだよ。おいい。ほら。ここ座れよ、ここ登ってこい。そこで水飲みな。そこ。そこ美味しいから。こっちだよ、こっち。これもあっち行って。これあっち行って、俺とあっち行って。ゴミいっぱい集まってる。